YouTube をご覧の皆さんよろしくどうぞ。ケンチロウです。お風呂上がりって顔引っ張られるよね。今日はあの高いもの安いもの比べなんですけども、お題は何かというとマスカットでございます。金玉マスカットです。さあ早速やっていきますか。じゃあ、まず皆さん、あのマスカット食べたことありますよね。で、従来の一般的なマスカットはまあこちらなんですけども、まあ種なしぶどう、まあよくまあこれ見るね、房であったりとか、ボロボロになってるかと思ったら結構2房入ってるね。で、これちなみにいくらだったの？おいくら万円？298円。万円？うん。これ洗わなくてこのままいけるっけ？いただきます。うん、まあ酸味が効いて、まあ普通にもういつものやつですね。こっからですよ、皆さん。はい、こちらでございます。お、きょうちゃん、ちょっとジャンバー脱いでもらっていい？緑緑でもうカモフラージュになって分かりづらいんで。あれあれ、皆さんこちら見てください。千匹が総本手でございます。皆さん千匹屋とはご存知でしょうか。まあすごく分かりやすく言うと超高級フルーツ屋さんです。じゃあ開けていきますよ。はい、それはね、高いお店ですから入ってますよね、木箱に。いやすごいですよ、これはすごい。じゃあ開けますよ。超高級フルーツ屋さんの素晴らしいマスカット、千匹屋さん総本店のマスカット、こちらです。オープン。嘘、全然開かない、びっくりする。開きました。うわーすごーい。いや分かんないわ、これじゃ、これじゃ分からんわ。厳重すぎる。ちょっと大事にされすぎだろ。ね。うわ。すごくないこれ。いや全然ツヤもデカさも何もかも違うよ。ね。あの身の感じも違う。こっちサラサラしてんだよ結構。うん。粉でもかかってんのかみたいな。うん。こっちもちょっとこう滑るというかプルプル感がすごい。チャルちゃん、これいくらなの？こちらのマスカットはですね、13,000円です。13,000円。これマスカットってさ、どっから食った方がうまいとかあんの？上の方、下の方とか。わかんない、そのまま食えばいいんじゃない。なるほど、じゃあいただきます。うん、抜けない。うおー、味は？身がプルプルしてるくらいで変わんない。え、嘘？あれ？なんかさ思ってたんと違う。はい、というわけで結果発表。13,000円のマスカットと300円のマスカットに差はほとんどない。ちょっと待って、こんなんで終わるわけにいかないでしょ、チャレちゃん。これは普通のスーパーのみかんですね。480円でございます。一方千匹屋さんのみかんでございますね、小ぶりで小さいみかんね。これあの1個確か1,000円ぐらいするんだよね。そうだね。じゃあ、こちらのよく食べるスーパーの方のね、みかんから食べていきましょう。うん、いただきます。いつもさ食べてるあの八百屋さんのみかんがうますぎてさ美味しくなくない。さあ次こちら1個もう166円の千匹のみかん、なんかちょっとこっちの方がなんか濃いんだよね。いただきます。甘いですね。あ、ほんと？これはいい感じ。甘いみかんですわ。甘いみかん、うん、甘いでしょ。うん、なっちゃんオレンジ食ってるみたい。まあこれはよくあるオレンジね。オレンジ、うん、うん、これスーパーで買ったオレンジ、ね、うん、じゃん。え、それオレンジじゃないんじゃない？これは、うん、あの、セトカっていうやつなんだって、うん、でもなんか触った感じみかんっぽい。キョウちゃん、ん？これ93円でしょ、うん、こっち1500円ですから。高すぎだろ。うわすごい。皮が薄くて、身が限界まで大きくて、うん、で、薄いから剥きづら。よし、あ、絶対うまい、この感じ。だってみかん剥いてるのに手ベトベトするもん。これ絶対糖分じゃん。いただきます。嘘じゃん、これはうまいわ。1位だよ、レイカ今までの。みかんの日じゃない、うまさが。
もやもの。うん、粒がでかい。これはうまい。寒じきっていうのがあるんだけど、それにすごく似てるから寒じき買ってもいいかも。でもめちゃくちゃうまい。いや、めちゃくちゃうまい、本当に。はい、というわけで以上、きょうちゃんの野生もの、高いもの、千疋屋フルーツ編でした。